ナミさんこんにちは。お疲れ様でございます。今回も体の枝の情報更新ありがとうございます。私の方からもね、同じような情報発信しようかと思いますけども、やっぱりお送りいただきましたんで、ナミさんのね動画の方も拡散させていただきます。まあ最近私の拡散能力ってそんなないんですけどね、話題がね、なんとね、なんか気がついたらね、この夏3ヶ月ぐらいその20代女性と40代男性の恋愛についてずっとお話していて、気がついてみるとね、この20代女性が見てらっしゃる例が非常に多くてですね、で先日こんな40代男性だったら私たちも恋愛をしたいと思うんだけどあんまりいないんですっていう、まあ男性からしたらね結構勝手なこと言ってんなみたいな、そんなね、情報が結構お寄せいただいたんですよね。それをまとめて2本の動画にしたんですけども、これがなかなかね私なりにもいい出来になってるなっていうのと、あと私としてはね、やっぱりね、まあ女性は20代をピークとしてどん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 条件的には不利になっていくんですよね。で不利になった分やっぱり中身を鍛えていかないといけないっていうのは私も常に言ってるんですけども、まあ、それがあんまりできてない女性が多いんで、結構30代とか40代になってちょっと寂しいねなんか暮らしになっていったりとかねする例があるのは、これはあるなと思うんですけども、でも反対に男性は30代40代と稼ぐキャリアを積み重ねていくと、女性が最も求めている年収ってものを鍛え上げるのには時間が経てば経つ有利なんで、40代になってね、やっぱりね稼げないっていうのはすごくなんかこうちょっとなんとかしろよって話にはなると思うんですよ。だって仕事とかね稼ぐ経験って20年ぐらいするわけじゃないですか。まあ高校生ぐらいからアルバイト始めた方はもっとですけどもね、まあ、なのにやっぱりこう年間で5、600万稼げないっていうのはちょっともうちょっと工夫をした方がいいし、稼げない自分にもうちょっとね鞭を入れて貪欲になった方がいいかなと思うんですよ。で今度はね反対にちょっとナミさんにねこれ言うのはかなり難しいんですけども、そうなるとですね、条件のいい男性はどんどん先細りしていくんですよね。例えば30代なり40代なりで一定の稼ぎがあって、まあなんかね女性に対して一途でね、まあ、浮気もしないで、はっきり言って趣味がない男性ってモテるんですよねこの年齢になるとどうもそうみたいなんですよ。ちょっとこれはまだ動画で公開してないんですけども、私にいろんな意見をお気持ちを下すった20代の女性ね、今回動画にさせてもらったんですけど、20代の女性は男が趣味があるとお金がかかるし、自分のことを全然見てくんなくてそっちの方に行っちゃうから、趣味がなくっていつも自分になんか首ったけって言ったらまた古い表現ですけどね、まあ、そのぐらいがいいんだということを、まあ、つらつらと書いてらっしゃる方が何名かいらっしゃって、それもね今度動画化しようかなと思ったんですけど、結構だからシビアですよね。シビアなんだけど、逆に条件が揃ってる男性に集中するんで、でここからなんですけど、最近困ったことっていうのは、久保さんみたいな人がいいんですっていうのが結構来るんですよ。私もう50になるわけですよ。でも奥さんに一途で、で家庭もすごく大事にしてっていう方がいないから、なんかチャンスがあったらお願いしますみたいなね、どういうことだってことになっちゃうんですけども、ちょっと私もねアンケート取りにくくなってきたんですよ。それほどまでに20代 の女性が余っていて、もう私みたいな人をねちょっと理想にしてくれるのはありがたいんですけども、私も人間関係切っていてね、特に男女関係はここまでもう引き離してきたのに、やっぱり YouTube で表現するってなると見てらっしゃる方がね結構いるんだなと思ったら、どうしましょうかって、このネタはやめようかなと思ってるんですけどねなんかねやぶへびに なりかねないというね、まああったりなんだりってのはないんで、基本的にはね何もないんですけども、コメント欄に書くんじゃなくてねメールが来るというね、このなんか、どうしましょうかってことですよね。まあ、ナミさんにもねいろんな方メッセージ来ると思うんですけども、これは困ったなって方もいらっしゃるんじゃないかなと思うんですよ。ぜひね、そういうことがあったら、今度の更新動画でいつか扱っていただければと思います。で、今回私この動画ね、一般公開にあえてします。一般公開あえてするんですけども、はっきり言ってね、ナミさんと私の関係をなんかできてるんですかっていう女性もいたりとかしてね、そこまで嫉妬心燃やさなくていいのかな、いないなと思うんですけどね。まあですんでね、ちょっと、やっぱ情報発信していてこれは困ったなってのも結構あるじゃないですか。まあ私の場合その迷惑というよりもそんなつもりは全くないんでダメですよってことなんですけども、なんか意地悪な人とかもいるかもしれませんし、誤解してる人もいるかもしれませんしね、まああえてこの今回の動画はね一般公開にします。そしたら多分
そういった、まあ、私にいろいろ言ってくる女性も、あ、やっぱり久保さん硬いんだなと、攻略は無理だなと思っていただければ幸いでございます。あの、誰でもいいわけじゃないんでね、特にあの私の場合はかなり女性にはだらしなかったんですけども、もうそういう暮らしも終わってですね、もう今あの家族一番なんで、まあ奥さんあんまり、ね、遊んでくれないですけど最近まあでもね、それも、うん、まあ若いうちにね、いろいろやってもらいたいですからね。はい、ということでございました。ちょっとね、変わった動画になりましたけども、今回も動画を送っていただきましてありがとうございました。いってらっしゃい。